荒川区の河川敷に来てます。見事に冠水してます。いつもだったらこの降りたところの土手すぐそこが道なんですけど、木の向こう側が本当はいつもの川になってますね。で水はちょっと手前見れば分かると思うんですけど、ちょっと浅瀬なんで少し入ってきてるんですかね。でもそれなりに水はあるみたいですね。ゴールポストがそこにあって、どれくらい沈んでるんだろう。川の流れは左に行ってますね。電車があっちですね。台風の後はこんなになっちゃうんですね。大変だ。あそこに東京タワー。